さあ、今月のマンスリーゲストは、さあ、皆さんご一緒に、カンザスシティバーン。おいこんばんは。カンザスティバンドの人みたいですね。今ね、いいノリでしたね。いいです、説明ですね。あ、どうもこんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。お願いします。一人足りませんが、ね。今日はドラムの大沢君がちょっと来れません。はい。ね、4人で。はい。また男臭いです。いい感じで。楽屋は女臭くて、スタジオでは男臭いです。そうですね。はい。よろしくどうぞ。今日はどんな感じでいきましょうかね。どんな感じで行くかいいですか。いつもほらサプライズがあるから、おうおうおう、なんだろうかなって、はい、いろんな楽曲がね、はい、いろんな感じだった。え、先週の話ですよ。いつもっていうから、なんで3回やって毎回なんかやってたかなと思って。やってますよ、いろいろ。なんかやりました。また適当に喋ってるでしょ。一週目に週目で何も面白くなると思います。ちなみにですね、なんだ、仕事さん真面目だったんだ。真面目です。ちなみにね、今まで3回出てるんですけど、はい、このリクエスト、メッセージはこちらまでね、ファックス、メールアドレスとかありますよね、うん、なんか、カンザスティバンドの出演に対してなんか切ってます。ここ見てると来るんだよ。あ、なるほど。この3週でなんかどんな、例えばどんな内容なのか。あ、その時見ないと流れてるからね。あ、でもライブ行きたいっていう、あ、そうですか。ぜひ来てください。ほんまに、これは嬉しいな、うん、はい、そうそう、ここに来るから今からやってもらえば20分間の間にさあさあ皆さん書き込んでくださいって感じ。はい、わかりました。え、今4週目にして聞くか。っていうか別に今まで3週目まで全然そういうのがね、気にしてなかったんで。あ、そっか、いくつかあったんだよね。そうですね。ライブ行きたいとかね。あ、そうです、ライブ行きたいって、ね、はい、こうね、僕もだからレインボータウン FM はこの番組で初めて喋らせて、出させてもらったので、どのくらいの方が、まあ、エリアだってこのね、江東区とか、まあ、ラジオで聞くのはそうなんだけど、車になると範囲が広がり、ほとんどフルセルフクラブのファンの人はみんなYouTube、ユーストリーム、ね、ユーストリームね、あとで画像アップした時が一番、ね、ね、あ、まあ、どのくらいの方が見たら、ね、できればカメラを意識してやってみて。カメラどこだ、カメラ、カメラ、うん、カメラはどこですか、カメラはどこですか、知ってます。イエイ、佐藤栄作、やばい、バラバラ、カメラはどこですか、知らないですか、昭和史、まとまりがない、みんなの人、はーい、あら、私だけだ。あ、そうなんですね。あら、なんなの？ A なの？あ、え？A でしょ。田中角栄は新潟ですよ。おぉ、ガタ。どれだけ噛み合わない人。みんなで。楽しい。ライブが想像できてね。あ、そうですね。いや、ライブはちゃんとやってますよ。メンバーフォローするね。別々にやってますよ。ライブはこんな感じなの？ほんまじゃないか。いや、番組は何でそういう感じで言った方がいいんじゃないですか。なるほど、構いませんけどよ。曲言っていいですかね。じゃあ、ね、いいですよ。はい、僕がいいんですか、進行してって。全然。じゃあ、カンザスティバンドの CD から1曲かけていただいていいでしょうかね。はい、2011年の5月に出しました、カムインという12編成で撮ったですね、バリバリのダンスナンバー、スイングダンスナンバー、惚れた男のブルース、聴いてください。暑い。これ曲ってカットインで入ってるんですか。あ、はい。あ、ま、紹介してパッて出してもよかったんですけど、うん、ちょっと迷ったんですけど、そっちの方が良かったですか。その紹介してパッて出した方が良かったですか。今はどういう感じで。今は途中で乗せていきました。ちょっともう入るかなっていうので、あ、喋りの時が入る、はい、あ、そんな感じで。フェードイン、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 すみません。フェードイン、フェードイン、フェードイン、フェード入る方がいい。バーンって入る方がいい。わかりました。了解。誰も知らないわけです。来週、来週、あーちゃん頑張って頑張ります。カットインで来週は全部カットイン。私、外で見てますから。何？来週。来週？マジ？大丈夫かな？ちゃんと言っちゃいけないこと言わないようにします。あ、また飲みますよ。あーちゃん、カップだけは手元に持ってます。やばいやばいやばい、それも面白い、暴走し始
めだったのに。そんな面白いかもしれない。強制終了。とにかく20分経ったらバシッと来ちゃうからね。頑張ります。そうね、喋ってる途中でバーッと切れるってのが面白いよね。いや、私にそんな権利ないですよ。うちね、コンシェルジュさんって5分でこうやるんですよ。あー、終わりです、終わりですって言う。これで時間かかってんだ。あー、なるほど。現実的ですね、これ。でも一番ね、わかりやすいですよ。しゃべってる人が一番分かりやすいですよ、僕らっていうよりは。最初にこうやってやってたんだけど、気になるのじゃん。それでも今頃教えられても今では全然気がつかない。あ、違う違う、だって皆さんの生き物みたいな。あ、そうですか。あ、さっきいろいろ映っといてもらって、ラララララ。よくあれだ、あれ。どうしても普通に映ってる。よく今みたいに。なるほど。花、お花男子ですね。そうなんですよ。森ボーイです。森ボーイ。おとなしいでしょ。ああ、妖精のようです。大丈夫、見えてる。ああ、そこにいるから。いろいろ出てくるね、妖精のように。ゼルで見てるそうだ。あ、これね、ライト昼間やったのこの間。そうです。これ女優さん、女優ライト。女優ライトですね。女優ライトですね。あ、すごい。やります。私が女優ライトって言ったらみんな、そう、それね。聞くさ、シャープしてるから女優ライトでしょ。今日番組出しております。女優ライトスマイル。昼間すごく良かった。女優ライト。女優ライト。もう一回。あれがここにピッ。ちょっと今の。30秒前です。あれ？そうそうそう。はい。つけます？やめた。どう、どう、な、な、何が？ちょっとつけましょうか。あれ女優にレフ版みたいな。ああ、そういうこと？うん。うちがやるから。そこでできるの？では行きます。イエーイ。ハガキさんと惚れた男のブルースでした。本当だ、ダンスナンバーだ、踊りたくなるね。まあ、そうですね。今の曲はね、詩でも曲でもなくアレンジ先行で作ったんですね。へえ、こういう感じっつって。あ、アレンジ先行なんてあるの？ないかもしれない。普通はね。まあ、リズムとかそういうところから、こういうノリの、ここでこういうリフが欲しいとかっつって、でも一応こうメインになるメロディーはあった方がいいから、はい、で作って、まあ、あとはそれに当てはまる言葉を適当に乗っけてったから、はい、へえ、まあ、そういう作り方もでも面白いかもしれないですね。ダンサーみたいね。ああ、ダンサーってそういう感じ。ダンサー踊りながら振りが出てくるか。あ、そうかそうかそうか。まあ、僕たちも本当はね、え、もしかして踊れる？全員踊れますよ、本当は。全員踊れます。踊るといえば、それはね、自由に踊れますから、ね、もうすごいですよ。フリースタイルですか、フリースタイル、自由型。バック戦全員で、うん、自由型で、そうそうそう、自由型で、リレーでやるんだよ。リレーで踊るんですか？そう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 、ライブの時。すごい。でもさ、ライブ会場がダンスする人たちでいっぱいなこともある？いっぱいってことはないですけど、必ず踊る人いますよ。浅草のライブハウスってそういうとこ？そこは踊る人がいる。すごいかっこいいんですよ、そのダンスが。浅草ってなんかさ、ジャズの人たちいっぱいライブするとこあるよね。そうですね。なんか必ず浅草、浅草言わない？みんな。なんか浅草って結構多いですか、やっぱりお店？僕はあんまり知らない。多いです。最近ね、浅草盛り上がってます。盛り上がってますか？じゃあ今まで赤坂六本木でやってたような人がなんか浅草に移ってるみたいな、そういう流れがありますね。私は父関係でスタンダード系のね、人たちもみんな浅草なの。ジャムセッションも多いです。古いファンの人がやってるお店とかみたいなのね。そしたらみんな浅草言うから、あれ浅草なのジャズって今。なんか下町っぽい感じで、あれなんじゃないですか。あとやっぱりね、住んでる人が遊び慣れてる。なるほど。の人が歴史ある
それはそうかもしれない。みんな気さくにパッと寄って、パッと歌って、はいはい、パッと飲んで、はい、一杯蹴って、そうです。ああ、いいね。遊び方を知ってる感じです。粋だね。粋、はい、ですね、うん、なんかね。近いんだよ、こっからね。うん、そんな近いですよね。近いですよね。近い近い、はいはい、ねですね、なんかそういう。ちなみに浅草のライブはですね、先週の金曜日だったんで、あ、そうか、次回は来月の第3金曜日になるんですけど、第3なんだね、はい。なかなかね、いけるかな、うん、夜ね、昼間ね、うち番組やってるんですよ。ええ、そうなんですよ。夜ですよ。すっごい難しいですよね。なかなかアーティスト同士のなんか、はい、結構周りはみんなヒヤヒヤドキドキ。どんな話したらいいのかな。うちね、昼間番組やったら、あ、そうっすか、夜、ライブは夜ですよ。いや、なんかやっぱ自然に、自然の人もいる。いや、なんか、あの、いいノリだと思います。そうですか、はい、今ノリノリな感じよね。ノリノリな感じ、だいぶ喋った感じ、はい。昼間のね、ラジオが終わったら浅草に寄ってください、的なから。あー、渡辺さんまとめますね。また竹中君迎えてくれてよ。じゃあ目の食い一言。進行さあ、じゃあ今日2曲目は、はい、2曲目またね、楽器も持ち込みに来てますので、はい、スタジオライブで